わあ、入ってください、入ってください。どうぞ座ってください、座ってください。まあまあ、ゆっくりゆっくり。おめでとうございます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 。ありがとうございます。ほら、持って。今日はちょっと名人の結婚をお祝いしようっていう回です。これサブですよね。本ちゃんです。本ちゃんでやるんですか。うん、だからもう本ちゃんとか帽子取らんと。本ちゃんもうちょいしてきましたよ。なんでその名人が一番怯えてるの。怖いでしょ。確かに急にね。急には怖いよね。うん、まあまあワンちゃんね。ワンちゃん本ちゃん。ワンちゃん本ちゃん。ワンちゃんね。ワンちゃん本ちゃん。ちょっとスーさんに水もらってきます。あ、いやいやいや。あ、飯もあるから食べよう。あ、飯は、はい。スーさん。お水ください。お母さんみたいに言う。あれなんですね。カービィさん本当にやめたんですね。やめてねえよ。やめてねえよ。いや違う違う、あの今日ちょっとあの急遽だったから。まあまあまあ、まあ、急遽だったから。今日そうですね。でも行けなかったけど。うん。まあでも意思は受け継いでるから。いくつ？27ですね。早ない。だとっすよ。いや。だと？聞いて思ったのが、やっぱ不安じゃなかったの結婚って。でも別に結婚自体はそんなにですよ。正直何も変わらないって。紙一枚って感じ。はい。でも一緒に住んでるじゃないですか。あ、まあ住んでる、うん、それと一緒なんで、うん、まあ、別に特に感じじゃない。そうなんだ。え、これはまだ。まだです。あ、まだで結婚したんだ。はい。なんで。いや、なんでって言ったらあれだけど。いやいやいや、そのどっちからしようって言ったの。まあ、お互いながらもそんな感じでしたね。空気感というか。そうですね、もう年末ごろはもうそうでしたね。男ってやっぱ一歩踏み出すと躊躇するってよく言うじゃん、はいはいはい、結婚に。それの気持ちは分かるでしょ、結構。まあ分かります、分かります、うん、まあ、やっぱ、でも結婚の話すると、いや無理だからって即答されます。拒否されてるの。はい。え、そのパターンあるの。お前にまだできるわけねえだろって。あ、そういう感じなんだ。とは言われますね。あ、結構今、突っ張ってられてる。突っ張られてます。あ、結婚したいんだ。え、俺はしたいですよ。あ、そうなんだ、はい、まだ達してねえよ、そのレベルに。あ、私と結婚するレベルじゃないよ、あなたは。そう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 。別のパターン珍しい。珍しい。どこまで行ったら結婚とかあるの。なんか、一個言われてるのは、まあ、300万の指輪を用意できたらみたいな。300万でいかついっすね。いかつい。え、ちなみに名人は結構指輪あげた。まああげました。まあまあその全然です。全然その300万とか。あ、もうほとんど多い。いや、普通はなんか給料3ヶ月分とか言うじゃん。それぐらいでしょ。だから名人も言うならば。いや、僕はそんなに言ってないです。あ、そんなに言ってない。まあ、でも別に気持ちだもんね。敵の場合は、ほら、あの、試されてるから。確かに。うん。まあ、本当かどうか分かんないですけどね。まあまあ、もしかしたら。え、一応、一応じゃあさ、じゃあちょっと試しに、ちょっと輪ゴムとかでさ。試し。怖い怖い怖い。太めの輪ゴム。強めのビンタ。太めの輪ゴム。どっちが先なん？プロポーズが先なん？いや、わあ、もう、ほぼしてなかったっすね。そうなんだ。なんかもう、なんか流れでその指輪を買いに行って。ああ、そうか。じゃあなんか帰ってきて名人がテーブルの上にこう用紙渡して書こうかみたいな。いや、なんなら婚姻届も年末には書いてました、うんうん、あ、書いてた。すでに全然その素振り見せんのよ。あと、いつ出そうかなぐらい。まあ、出す日ももうほぼほぼ決まってましたね。ちょ、ずっと決まってたんだ。まあ、年末、はい。なんで11日なの。なんか、いい日らしいんですよ。なんか、一粒万倍日と、うん、なんか重なってる日で、なんかいい日みたいな。調べてるやん。調べてるじゃん。いい結婚しようとしてるやん。名人なんで、もうそれダーツでこうみたいな感じじゃないよ。まあ別に僕は気にしてはなかったんですけど、まあ向こうが。まあまあ女の子はそれ気にするか。そうっすね。この顔見ると、あ、結婚したんだなって思っちゃった。ニヤつきやっぱ違うもん。なんか幸せな感じしますね。いや、幸せなオーラすごいわ。え、どっちが幸せですか。うん、いや、名人だな。いや、俺も幸せですよ。結構幸せやで。でも、僕動画見ましたよ、最新のため。あ、はい、はい、あの結婚のね、はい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 、あれ見てどうだった。そうやなと思いましたけど、画面越しとまた違う。もっと、そんな、もっと幸せなんだけど、その営業ってやつのリアルが売りだから。やっぱ確かにチャイブスもカメラ回ったらパンってもう、ああいう顔する。プロだからね。そうそうそう、プロだからね。確かに、なんかその、いつもとまた違ったチャイブスだったもんね。いや、そうですね、はい、名人の彼女がさ、ヘキチャベ見てるっていう。なんかその、聞いて。そうですね、最近は分かんないですけど。ああ、見てた。なんか好きって言ってましたよ。嬉しいですね。でもさ、リアル感が。ああ、ってことはやっぱ名人にも同じような不満を持ってる可能性あるよね。まあ、ちょく
ちょくなんか言ってますなんか言ってる動画見せられてとかないそれで動画を、まあ、向こうが見ながら、こっちに聞こえる音量で、見ながらなんか言ってますやだなそれやだなうわそれは申し訳ないわそれ悪用されてるよそれお前いろんな人に与えてる可能性あるんですか覚醒器みたいな喧嘩とかもやっぱするもんねまあしますね名人が喧嘩するってちょっとあんまり想像つかないよねいろいろありますよやっぱいろいろあるのありますねなんかやだなーいやなんか分かるこの気持ちなんか名人がもう俺よりもだいぶ上にいってるっていうそのもう人生経験的にそもそも完全に負けてます負けてるよ、まあ、まあ勝ち負けじゃないんだけどもちろんでもなんか経験してるからいろいろありますよっていう重みがね相性いいまあいいんじゃないですかどこが相性いいまあそれはご想像にお任せします体の相性系ちょっとキモいですねでもそれもうお雑かせしますからそれはもう想像するしかないじゃんそうですねお子さんがこうできる前にこう結婚するっていうのは若い人にとって珍しいじゃん結婚その前に結婚してからじゃないともう嫌みたいなあ、なるほどね、はい、まあそれはそうだよねこのままだともう名人がパパになっちゃうパパになるよなこのまま、まあ、まあそのうちじゃないですか背中で買ってるパパじゃんあんま言わずにねそうですね、男か女かによりますよねあやっぱ男まあ僕は男派っす野球やらせるし絶対いやそれはどうっすかねあもうそれ任せる野球はしんどいんでねでもやりたいことをさせる感じですかね子供ができたら何言ってたよ何言うてお前めっちゃ熱い名人がそんなこと言うなんてネクストチームの人みんな言ってるのは見たことあると思う、はい、名人がね実際の温度感伝わんないじゃん平均合ってなかったから俺は分からないですけど、はい、マジで、はい、もう平均法っていう事件じゃない人見知りレベルそうなんですね人見知りとかいう事件じゃないだからもうまず会話しないし基本的に俺のこのネクスト最初の会話はこれが会話これが言葉じゃないです、ね、何強さであなんかいじってんだなとかあ今日強めだからあ今日機嫌いいな今日結構強めだから機嫌いいかもしれんみたいなぐらいでもこれ本当に森なしで、はい、その女気も全くなかったし、はい、俺はほら孤独の身じゃん、はい、だからやっぱ、ね、俺と同じルート辿ってくれるだろうなと思っててずっと仲間探してたんです、ね、仲間探してたそしたらもうこれ何も言わずに彼女作って何も言わずに結婚してもう誰も俺をこづいてくれる人いなくなる気づいたら本当に一人ですよやめとけよ何でそんな怖いこと言ったの何で追い打ち返っていやそれぐらいでも名人はクリーンなんだよ本当もうそもそも性欲ないって言ってたし、そんなにそうですね、うん、彼女に対してもあんまりない、はい、もう特に一緒に住むなってからもうほぼうわだからもう多分俺の予想だけど、多分エッチのこと多分後輩って呼んでると思う後輩もうつもう子を作るための配合で後輩だと思ってる後輩するってそそろ子供しか後輩するってそのレベルだと思うだって本当にそういう感じしないのヘイ君はもう興味あるもんね俺ありますよ後輩後輩しまくりだもんね昨日もしましたねあやだな毎日はないですそのリアルタイムがやだな結婚式は予定はないですねでも絶対あっちはしたいと思うけどね奥さんもね確かにそう言ってますね、うん、じゃあするじゃん親族だけかなっていうのはまあこのご時世まあまあそうかそうかそうかそれはあるそれはそうかもう小規模でって感じですかねそれはそうだねまあしょうがないねまあ俺だけかじゃあいや近くだったら俺だけかってどっちの親族ポトフ顔でポトフスタイルで行くけどまあまあまあそれだったらありそれだったら俺の責任じゃないよチキン食べようなイラつかした僕はマジでお腹空いてないっすちなみにそうかそうか俺らが食べるまあ俺らが食べるしかないなおめでとうございますありがとうございますおめでとうございます挨拶したあご両親もうそれを、それ一応、結婚前には、してますよ。あ、やっぱするんだ。でもそんな硬い挨拶じゃないですか。あ、こんにちは。特になんか僕の方は、マジでなんか楽な感じでした。あー、そう、名人家でしょ？ヒカルのチャンネルで、名人の家電話したんだけど、みんなめちゃめちゃラフよね。多分名人が多分みんな喋りすぎて喋れなくなったんだなと思った兄貴俺のこと電話越しいじってきて電子レベルで俺のこと相馬さんが好きっていうだけですよいやそれは嬉しい本当に、はい、ありがとうございますただまあ相馬って言ってただけいやそれはおかしいやんお兄ちゃんいくつだっけ僕の2個上ですね
だから、まあ年下やな。年下や。まあまあまあいいけどね、なんか。しかもやっぱもう名人にじられてるみたいな感覚だし。似てるんですよ。似てるし、あと、壁方のケンタッキーで、ちょっとここついてるから、頭入ってくる。すいません。そういうとこじゃないやっぱ。まあ、結婚断られるの。多分そうです。そうですね。ビビずっとついてる。多分そうなんだ。安心感ないんですよ。あー、だ確かに名人って男らしさはあるもんね、うん、なんか男らしさで言うと、うん、あ、ヒトはそれは見た目はあるけど見た目だけや、うん、でもしかもうつも治ってあー、いける早い治ってはないか、ね、か寛解だよね寛解治ったとは言わない、うつは冒頭しか見たいんですよ改善、まあ、そのリアルのことだまあだから改善されたみたいなあ 今改善してるそうそうそうあの病気は完治はないあなるほどだからまた出るかもそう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 再発する可能性あるから気をつけてるそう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 っていうことだから、うん、それよく見といてなさい見とこうな飯飲むちょっと終わった幸せの席だからさうわ気になるなでもいやそのご両親の挨拶とか緊張しないのかなって向こう側のちょっと二人で喋って緊張はでもやっぱしましたよさすがにいやする何を喋っていいんやろみたいな感じでしたけど、ウェルカムな感じでしたね家族があそうなんだ、はい、うわいいないいよね俺もなんか最近さ、激チャメの動画をその向こうのお父さんが見たらしくて、はい、こんなやつと別れろみたいなあ、そっちパターンだなちょっと厳しいそう、怒られてるやつを見ていただいたらしくてチャベスさんはなんか言ってるんですか、お父さんにいや、だからそれ、なんかもうプロレスみたいなもんだからそこまで本気じゃないよっていうのを伝えてくれたんですけどね、うんいやいや、なんか、あれギリギリでしょ仲良くない親戚同士まあこれがね、やっぱ平気はねいや、そうですね、これ重要ですよシャンパンでしょ、これそれはそうや、やっぱなんでなんですかお祝いだから僕無理ですよえ、シャンパン飲めないのいや、苦手ですよシャンパンで苦いでしょ苦いって甘いえ、甘いっすかシャンパンどっちかって言ったら、うん、どっちかって甘いよなめっちゃ甘い言葉が飲めるやつしか僕いや、シャンメリシャンメリ久々に聞いたシャンメリじゃあ違うのにするかこの湯でいいじゃん、名人はい、あざすじゃあ名人の結婚に乾杯乾杯おめでとうおめでとうございますあ名人も、マエスさんも、ササゲさんも結婚してるわけや、今はい中で言ったらで、ラファーさんもかで、ヘキョウとかもさ、はい、まあその300も変えたらもう結婚いつでもできるってわけでしょまあその目標がでかいですけどね、じゃあ実質無理か確かに実質無理だそれまで何かあるかもしれないあるかもしれないでも日本ってあのお金借りれるんでああそっかあそうでそれはできるんですよいやいや借りたやつと結婚してないだろ余計しないだろ余計しないだろ周りがもうどんどん結婚してくのが怖いでも未教玉だかさすがにあ、何でしょうでもあそことちょっと違うじゃん俺めっちゃ年離れてますもんね一回り違うでしょうんこだけど江戸一周してるから多分やばすぎでしょやばすぎでしょ冷静それは同じチームだからラファさんもっと上でしょそうだね多分ラファさんは多分俺の江戸二周ぐらいしてるそんなにいますラファさん俺らも分かんないからそうですね謎に包まれてるから俺ら明日はあるかっていう、はい、ミュージックビデオ出したわけよその動画さ出したらさ、まあ、その今見えない YouTuber の人たちが出てるわけよなんかその次にコメント欄でこの人たちがいたから今 YouTube があるよねみたいな今 YouTuber この人たちおかげだよねみたいないや俺ら死んだんけ実質死んでます死んだって言ったら死んでないからでもそれぐらいなんか言われてるのは嬉しいけどさ見たの僕全部見ました、ね、あ、聞きましたよいや嬉しい、最近ちょっとヘキトラ劇場離れが進んでたから最近見なかったまあまあそうですね、うん、そうなんだ久々見た正月からなんかまた、うん、あ見始めたあよかった嬉しいあの3人とも違う生活するやつから俺の緊急避難も見てくれた見ました正月何やったの今日ねヘキトラ劇場からねあのプレゼントがありますはいこれあのそれぞれ選んできてるから、はい、切るから今の時間そうですすごい、ね、俺らの行動力がいいから急遽っていうことは、うん、ちょっと本気すぎませんめちゃめちゃ本気で僕っすよ何言ってんねん何言ってんねんだって名人はやっぱ俺らのそのそこサブチャンにも出てきてくれたりしたり、まあ、なんせ玉主だからやっぱ今後も仲良い関係を築きたいのそうですねだからじゃあまあまず誰のかで
ヘキホの選んだやつからいく、ね、はい、うん、ちょっとおめでとうございます。おめでとう、すいません、おめでとう、ありがとうございます。うわぁ、こういうピンクが、これ選んだんですか、ピンクは。そうですね、あ、はい、そうですね、はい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 、え、なにこれ、直入りどこにびっくりしてるの確か俺もちょっとびっくりしたけどこれが入ってるってことですか。あ、そうですね、バスボム、バスボムですね、あ、バスボムです。あ、もう普通に入れるだけなんですね。あ、そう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 、ありがとうございます。2人で使ってくださいっていう、あざは僕普通に入ってるんで、ね、はい、フレシサメーターだいたい何ぐらい。80。おお、100中の、はい、あ、やっぱシンプルに嬉しい。あ、嬉しいです。あ、よかったよかったよかった。そのなんか使えるものって嬉しいですよ。ああ、え、しかも消耗品とか特にえ、そんな表情出ないそんな表情出ない。まあまあまあ、はい、すげえ心配になっちゃった。心配だったけど80点だけどめちゃめちゃ高得点センスいいっていう、ちょっと無難すぎて大丈夫かなと思ったんですけど。まあね、でも結局、うん、その無難がやっぱ一番、あー、まあね、かなって僕は思ってます。まあまあまあね、奇抜なものもいいんですけど結局使えなかったらあれじゃないですか。ああ、まあ確かに。でも今日多分全部使えるもんだと思うんですけど、じゃあもうカルビの行こうか。はい、じゃあカルビのこちらです。はい、これはもうね、お、これ見たこと、触るぞ、はいバカラのグラスですね。バカラ、しかもペアグラスです。これなんか結婚祝いとかで本当に渡されるやつ。ありがとうございます、カルビさんこれ嬉しい。まあまあ、はい、嬉しさメーター何ぐらいこれ。まあでもまあ75。あ、バスボムバスボム買っちゃった。バスボム買ったんだ、ありがたいんですけど、うん、まあもう持ってるじゃないですかグラスはね、はい、バカラだろうが何だろうが持ってると被ると確かにね、まあ、まあ、いいやつなんでしょうけど、はい、嬉しいんですけど、はい、そのもらえるっていうことに対して、うん、はい、まあでも氷が溶けにくいとかあるらしいよね。あー、サーモスに比べてちょっと機能性はサーモスが強い機能性で言ったらサーモスまあでもおしゃれ度で言うとまあこっちの方が、まあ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 、まあ、奥さんが喜ぶかもしれない。まあ確かに奥さんバカラ好きだから大体ね、大体ね、大体奥さんバカラ好きだ大体ね、それちょっとバカにしてる大丈夫かそれラボさんみたいなやつ、そのオープニングみたいな奥さん大体バカラ好きってじゃあ僕のいきますか。かなり実用性あるものですね。はい、ありがとうございます。好きなアニメとかってなんだっけ。アニメ、うん、なんかヒカルからおすすめされたものとかないんですよ。バキ、おー、ということでこちらです。はい、バキの精力剤ですバキの精力剤、そんなんあるんすか。戦う男のエネルギーって何これ、これめっちゃ良くない。バキ好きな人だったらめっちゃいい商品。いや、これすごくおもろくないこれ。 あるんすね。これあるのよ確かに。ユージローはまあそういうケースも、ね、そういうケースを、やっぱ今後ほらもしかしたら赤ちゃんもできるかもしんないしっていうね、まあ、まあまあ、そういうのはあるかもしんないしっていうことで、まあこれバキ精力剤とこちら、はい、これバキコンドームこれいいでしょ。あるんすか、これ。あるのよ、これバキコンドーム。どこで見つけたあるんすね。あるのよこれ、びっくりした俺も、俺もこれ絶対いるじゃんと思って、はい、家に飾っといてもいいじゃん確かにね、使わなくても。逆に使いにくいでしょ。おもろいっすねこれ、うん、よかったよかった。最後はまあまあ普通の、はい、こちらこれは僕じゃないですよ。これ、いや、これじゃあ普通の低層体です。これ名人が不安っていう時あると思う、奥さんも。あ、まあ、ないとは思うんだけど、やっぱ女の子ってやっぱ不安になっちゃうから。なるほど、ね、そういう時にまあその実力行使というか、やっぱこれつけてて鍵持ってたらもうできないからなんてこれ、まあ、3点1個1点1個1点1個1点お前バキコンドームはめちゃめちゃいいだろこれバキコンドームとバキの精力剤ちなみに言うとバキコンドームラス1だからないやでもこれおめでとうございます。ありがとうございます。でもこれだけあって、はい、結果バスボムが一番嬉しいやっぱはしゃがないことだね。そうですね、やっぱ影響が一番ツボ押さえてる。よかったよかったっす、よかったっすわ。マイさんとかに何か言われたの、おめでとうって言ったの。多分そんな感じだと思います。へぇ、彼女と一緒にあのお年玉もらいに行った時に、挨拶したんだ、結婚しますとは言いました。へぇ、そしたらびっくりしてた。いや、なんかもう向こうも分かってた感じ。へぇ、僕はヒカルさんに電話したんですよ、正月。へぇ、そこでなんかヒカルさん感づいてみたいな。あ、なるほどね。ヒカルさん予定ないですか。いや、ある予定は。自分でも最近ちょっと選びすぎてるのかなっていう不安はある。でもそれは絶対ありますね。え、それ顔で選んでるってことですか。そんな悪くなるのか。次いっぱいで言ったらあんまり
7年前ぐらいに、うん、本気で恋してて、そうそうそう、俺になんか幸せすぎてダメになるわ俺がだよ、別れるよ俺がだよ。え、そんなことないでしょ。そんなことあったんですか、うん、エスカレーターでハグしてるから俺がだよ。想像できない。まあ その時はまだ分かんなかったから、その時の相手は別にそんな多分普通だったと思うけどね。ポトフちゃんはどんな感じなの、顔のタイプとか。井森美幸。おーに見えてた時はありましたよ。井森美幸だってマッサージ上手だったらめっちゃいいだもん、ね、めっちゃいいマッサージ上手でいいですね。いやいいよ、そう、最高じゃない。最高です。俺なんて毎日マッサージしてますよ。逆に逆に整体の方。いや違う違う違う、毎日マッサージしてね、特殊な例がすごいまあでも特殊というか、まあ平気を居候してるしな、そもそも今は。そうそうそう、チャベスキングダムに貢献しないとね。だって税納めてないわけでしょ、まだ。そうそうそう、チャベスキングダムに税金払ってない、払ってない未納だからさ、ゼロなんすか。うわ、平気が喋ったらもうハードくすぎた。でもなんか今月から半分は話はしてます。リアル A 出たよね今折半でしょ多分、家賃とか。いや家賃はまあ会社持ちじゃないですか。そうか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 、そっか。生活費とかは最初は10-0ぐらいでしたね。あ、名人10、はい、最近7-3とかする。なんか僕があの光熱費とか、うん、忘れてる時は払ってくれます。うーん、まあでも、もう資産一緒になるもんね、結婚したら。まあそうっす、うん、新婚さんいらっしゃいみたいなね名人にとって結婚とはマジ何も変わってないんで、うん、その自分が結婚したっていう実感もないんで、ちょっと今保留で保留で保留ね。今は長いからね、まあ、結婚生活。確かにね、スタートすもんねまだ、うん、そうだね、うん、ということで改めて名人たはいっていうイエス、それそれひどいな、ひどいっす。俺はやっぱおめでとうといえば誕生日だということで、はい、名人ご結婚おめでとうございます。おめでとうございます。お幸せに。幸せに。ということで、名人の結婚素晴らしいなと思われた方はチャンネル登録とコメント高評価積極的転載をよろしくお願いしま す。ということで皆さん、バイバーイ。バイバーイ、はい幸せな。幸せそうやな。やっぱマジで大丈夫ですかこれいやそれは分からん、分かんない。もう寿司の時より不安っすよまあそれ急だもんね。でもみんな気になるとは思うから